This. No.飲み物は唇あの片隅で I cry
77の7シリーズ3曲お届けしました。ミッケルさん。ここですよ。さっきちょっと手を怪我して血流しながら頑張ってくれてます。もうやめてよ。なんで手怪我したんよ。レンジャーエール。なんで手怪我したん。いや、新番組やんのに手挟んでもた。あるあるやね。知らんけど。ごめんね。聞くのある知らんねや。先ももらえ大目で。あるあるやろね。おかしいやろ。あるあるでよね。はい、ありがとう。2月の14日に私アースシェイカー大好きなんですけど、アースシェイカーマーシーとキーボードの私がオールドタイムやな。そう、オールドタイムライブに来ました。で、私大ファンなので、もう早速セッションを申し込んでたんですね。で、やっとマーシーと歌えたんです。で、3曲も一緒に歌えたんです。で、今日はこの後、その中からマーシーが出てくるっていう話は。マーシーないわ。私、今日はちょっとマーシー気骨バンドとしか歌ったことない。喋んな。ギターさんとレッサーも一緒にセッションしました。はい。じゃあ今度はアースシェイカーの曲2曲続けてください。
卒業してよまた喋れた小崎豊よりもハマったそうです。小崎豊クソやからな話し始めたら長いぞ。やってくださいね申し訳ないから22時。喋るやろ。ありがとうございます。ローズノイズと言います。ありがとうございます。去年はですね、チェリーピッキングという名前で活動してましたが、今年の2月からローズノイズというバンド名を変更しまして活動をしてます。で、ライブ情報としましては、明日はちょっと堺市府会の虹無限さんっていうところでライブさせていただくんですけど、
3月6日はネオガラタクさんで、ツーマンライブで結構たっぷりやってくださいっていうふうに、言われてますので、ロックありのシティポップ昭和歌謡っぽい感じもありますので、お時間ありましたらよろしくお願いします。うちももう他の演者ほかしてもうあと10時までやってくれて温かいお言葉ありがとうございますでは最後の曲になりました。嘘や最後ですもう3分言うてない夢見る少女がいられない。皆さん一緒に歌ってください。ミルクと砂糖はでした。